こんにちは、どうも、ボッカ監督と申します。本日もウイニングイレブン2018マイクラブ実況プレイ始めていきたいと思います。ウイニングイレブン2018が発売されて、もう早ね2週間を過ぎました。9月14日に発売されたんでね、2週間ちょっとですかね。皆さんね、選手の獲得とかどんどんしていってると思うんですけれどもね、今作ですけれどもね、僕ね、一応無課金でやろうと思ってます。で、無課金でやるにあたって、やはり、選手の獲得という、黒玉とかね、結構、僕全然黒玉ね、所有してないんですけれどね、今ね。そこでね、無課金でやるにあたって非常に大事になってくるのがガチャのコンプだと思うんです。そのコンプをすることによって、ガチャって、必然的になんですけども、黒玉の獲得っていうのがね、やっぱり一番のね、難関だと思います。無課金でやるにあたって、ガチャのコンプというの、ただ単純にその辺来たやつの、ね、ガチャをね、コンプするっていうのでは意味がないと思います。で、チャンピオンズリーグの決勝のガチャ、これはね容易にコンプできると思います。皆さんすぐ分かると思うんですけれども、もしくはベスト4のガチャ、これもね多分来ると思うんです。来るガチャっていうのはね、確定ではないんですけれどもね、一応ね来作じゃないわ、前作と、同じようなガチャが来ております。で、僕が狙ってるのはその中でも、クラシコガチャと呼ばれるエルクラシコが行われる中のガチャですね。レアルマドリードの選手、バルセロナの選手、そして元マドリードの選手、元バルセロナの選手が、出てくるガチャですね。それしか出てこないガチャです。このガチャがね結構熱いんですよね。元マドリー、元バルセロナって言ったらやっぱりね、ロッベンとかちょっとザクッと言ったんですけれども、イブラヒモビッチとか、現在、所属している選手がいて、クリロナ、メッシ、スワレス、ネイマールとかもね、もともと所属しましたしね、そういう選手たちがすべて、コンプすることができれば、それはもうね、ほとんどの黒玉を獲得したと言っても過言ではないと思います。はい。で、そのねクラシコガチャが、例年クラシコのある週に、ある週かな、前の週か、クラシコが行われる前の週に、というかその週ですね、そのガチャが来てます。で、そのねガチャをコンプしようとなると、やっぱり前々から準備が必要だと思います。今年の、今期の最初のクラシコ、リーグのねクラシコが行われるのが12月20日。これはね日程の変更とかがあって、ちょっとずれたりもするかと思うんですけれども、今年はね、最初12月20日、水曜日に行われます。その週のガチャを僕はねコンプしようと、思ってます。ていうかね、ちょっとふわっとしかね、思ってなかったんですけれども、これ始める前に、クラシコガチャ、コンプしようかなと、ふわっとしか思ってなかったんですけれども、これでも本当に行われるかどうかは分かりません。今年に限ってなんかちょっとクラシコガチャやめとこうかっていう、コナミさん側からのね、そういう風に出た場合はクラシコガチャないです。でも例年に言うたら、必ず来るガチャなんですよね、前作前々作。はい。なので、僕はもうこのクラシコガチャ必ず行われるもんやと思って、準備を進めていこうかと、思います。で、そこで使うのはこれですよね、レンタル契約。結構ね、ここにね、やっぱり、元マドリーの選手、元バルセロナの選手ってね、ようけ出てくるんですよね。で、その選手を、積極的に、レンタル、選手、毎日確認して、獲得していこうかなと思ってます。で、この選手、怪しいけどな。ディエゴ・ジョレンってな。怪しいけど、多分ちゃうねん。ブルーホワイトやからな。この選手ですね、ミゲル・トーレス。この選手はね、確実にマドリーの選手ですね、元マドリーの選手の右サイドバックやったかな。そんな長いこと出たっていうちょっと記憶はないんですけれども、確かにこの選手は所属してましたね。マドリーの選手だったらね、比較的僕ね覚えてる可能性が高いんですよね。でバルセロナはもう微妙に覚えてる
もうちょっとねマイナーなところ言ったらちょっと分からなかったりもするんですけれどもね、まあ、そういう選手たちを獲得してロックして売らないようにして、で、まあ、クラシコ、ね、コンプしてやろうと思ってます。はい、なのでちょっとね、まあ、定期的にねこのクラシコの選手たちをね、獲得していった時に、まあこんだけ獲得したよっていうのをちょっとね、定期的に紹介していきたいなと思います。でまあね、今のところなんですけれどマルコワ選手、この選手がまあ一応マドリ現在のマドリの選手ですね。あとはこれですね、ウスマンデンベレ、これがバルセロナ、現バルセロナ、セルジーロベルト、現バルセロナ、ガライ、ここも、元マドリの選手ですね。元マドリの、センターバックやったかな。どの時代やったか、モーリニョ時代やったかな。モーリニョ時代よりちょっと前ぐらいかな。あとはマテュー、ここバルセロナですね。結構パチェコ、これもマドリですね。元マドリのゴールキーパー結構いますね。でミゲルトレス、この選手、はい。あとは、いないかな。これ違うよな。この辺になってくるとちょっと怪しいんですけどね。まあほぼほぼ覚えてるやろうということで、まあ、必ず売らないようにして、獲得していきたいと思います。はい、ということで、あ、ここごめんごめん、あとマルティネ・デカルトね、この選手も元マドリーの選手、振動ですね。はい、ということで、一応ね何をねやろうな、1,2,3,4,5,6,7,8 か8人ですね現在マドリードの選手。もしね、まあ、動画見ててね、この選手も元マドリーじゃないかい、この選手も元バルセロナじゃないかいっていう選手がいましたらぜひとも教えてください。ということで、まあ、今回ね試合の行きたいと思います。はい、それでは対戦相手の方が決まりましたんでやっていきたいと思います。 N 輝き、はい、行きましょうか。まあ、ダニーイングスがねちょっと絶好調なんで今日はね使ってみようかなと思ってます。それでは行きましょうか。ね、相手の方のレートですけれども、はい、来ました。レート774、格上の方ですね。やっていきましょう。まあ、チーム力的にはどうなんやろうな。なんか向こうのチームあれがねメインチームだったらちょっと思えないんですけれどもね、どんな感じやろ。でもベンチにも、うん、ムバッペ、黒田モレンもんな。まあほぼこれはあれですね、セカンドチームかな。まあ行きます。それで行きましょう。皆さんこんばんは。こんばんは。それではやっていきたいと思います。ボッカンドゲームチャンネル VS N 輝き、 N 輝き。さあ行きましょう。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。 OK、 じゃあ取られた。パリ・サンジェルマン対松山、どういった立ち上がりになるんでしょうか。もう一つ前に行きたい。なんと、松山ワンタッチプレーを得意としているようなんですが、ダメだね。これについて今日は警戒していかなければなりませんね。その場合ですと相手選手、おっしゃおっしゃおっしゃ、迷子なってるわ。無駄にスペースを空けないことが重要になってきますからね。ディフェンスはお互いに自分のゾーンを決めて、ね、よっしゃ逃げ続けた。組み立てながら攻め上がっていく。よし行きますか。バカ横打つか。あー、ヤングスターたち、オッケー。なんだって外してやがる。なんだって枠に、いいよ枠にな、まずな。最初のシュートはアリサンジェルマン、今だ。このボール危険です。なんて取られへんかった。マティウ、なんでやねん、取ってくれ。長いボール縦へ、コシェルニからエルナンドレド。あ、やばいやばい。サウルリゲスからスペースに出る。サウルリゲスから3層ね。ここで丁寧にコントロール。どうなってんだ。危ない。おい、よっしゃ。大きく縦へ。さすがにな、ちょっとレート700もあると理にかなって攻撃になってんのちゃうの、怖いわ。はいはい、いつの間にこんなところまで。来た来た来てる。なんでやねん、
いやー、ポストに当ててもたか。もう折り返して面白かったかもしれない、今のはな。いや、シュートの前のパスなんですけどもね、ディフェンダーにとって嫌な位置にボールを落とす、クレバーなプレーだったと思いますね。今日あのな、あれやね何言おうとしてたっけ、言おうとしてたことを忘れてしまう、あるあるですね。まあそれはさておき、支配率負けてるな。エリゼウ、オッケー、いいよ。勝者のメンタリティーを持ってるからな、相手。急に出てきたアウベス、強いな、アウベスはさすがに。なんだそれ、やばいな。トテテイ、トテテイ、マルコス・アセンシオ、さあ右へ預けて、おい、はい、サイドのスペースへ走らせる、このままぶち込む、ぶち込む、チャンスは演出できるか、このままぶち込む、強引には行きません、強引には行きません。くそ、ミスったわ。あ、やばい、いいボールだ、仲間をやった方がよかったんちゃう、これ危な、あーやばい、普通にやばかった。いやー、ファインセーブやったね、ファインセーブやった、危ない、危ないって、危な、マジで危ないわ、怒るで、しかしよっしゃ、いいボール入りますよ、さあそのまま行くのか、なんでやねん、赤よくないわ、カウンターを仕掛けていきます、スルーパス、やばいな、ラインがちょっとおかしなっとる、ライン、あ、やばい、取れるぞ、オーケー、体入れとる、ボーテン、ボーテン、ボーテン、やめてー、やばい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 、やってそれ、危な、おっしゃ、いいね、デンベレ、いやー、1対1ね、でも仕掛けるの大事よ、今みたいな感じでね、よっしゃ、何してんねん、オッケー、オッケーなんか分からんけど通った、よっしゃ、イングス、1対1大事よ、仕掛けの大事、あー仕掛けの大事やったけど、危ない、ダイ、ガメイロ強い、こいつは強い、ちょっと待て、やばいやばい、やばいやばい、オッケー、任せろ、アリコス、アセンシオ、アセンシオ、アセンシオ、オッケー、イングス、なんやねんそれなんやねんそれ、あぶね、おい見てないぞ、なんかバルサとマドリーの壁か、ダリーイングス、ビドーロ、よっしゃ、ここで受けてクロスを入れる、うーん、うまいこといかん、よっしゃ、スリーだ、あっと、ラケテッテッテー、なんてオフサイド、いや、ギリギリやん、ちょっと勘弁してや、ちょっと負けてくれや、お支配率がこういうと、逆転しとるわ、よし、いいぞ、危ないね、こう来るでしょう、多分ね、よっしゃ、終わった前半、なかなかの試合なんじゃないの、これ、枠内にシュート1本も入ってない、まあ、後半頑張りましょう。はい、それでは後半戦やっていきたいと思います。1点でも点は欲しいわな、とりあえずな、点欲しい、点欲しい、ここまでの内容としては良かったと思いますよ。なるほど、両チームスコアレスで折り返します。 OK、 さあご覧のようにセカンドハーフスタートしています。おっしゃ、ナイス、これはナイスやろ、ナイス取る、あー打たれんかった、あーちょっともう一回デンベレ、うわー最悪、折り返せ、せめて、でも折り返してもなんかもう一つうまいこといかんかったかもしれんな、そんな気がしてならない。セルジロベルト、ダニーイングス、ここで前を向けるか、はい、ちょっとダメ、
いやー、ダニエル・アウベス、うわー、なんかちょっとピンチを潰し続けてるカンガルー。おー、まずいわな。オッケー、よかよか。お、これいいでしょ。まずい、まずい、よっしゃ。え、何してん、あ、助かった。なんでやねん、取れる。これだけ奪えてるっていうことはミドルサードではほとんど仕事をさせてないですよね。なんでやねん。またあかんな、それやばいな。スペース出ましたね。仕掛けるか。うわ、まだる。さあどうだ、チャンスだ。取れる、オーケー。いや、とりあえずそうですね、中へ引き込む。選手間の動き出し、近い近い近い。いつも通りこれを繰り返していけばいいと思いますけどね。さあ繋がるか。いけるぞ選手。ああ、もうディフェンスが邪魔や。チャンスを作りましたが物にすることができませんでした。ああ、もうでもね、交代のタイミングやんな。今日でもデンベレがなかなか切れてるよ。いいよデンベレね。でもインシーニに変えるわ。イングスも良かったんけど変えるわ。このスパサブトリオ、トリオ言うからには3人目も行かなあかんわ。マーシャルも行こう。この スパサブ3人衆出したったで。これ全然偉いことなってるんちゃうか。行くで、ラクティッチだ。シュート、なんでや、そらそうやろ。そらせろ。足の振りが非常に速いんですよね。おっしゃ、ええぞ。テイクバックがない中でこれだけ強いシュート打てますからね。来た、来た、やった。さすがスパサブ軍団、やったぜ、やったぜ。後半に入って試合が動きました。よし、こうマーシャルや、嬉しいな。これマーシャルよ。いや、気持ちのいい一発でしたね。おそらく分かっていても止められなかったでしょうね、今のは。監督の采配、間違えた、間違えた。取れるで、でも、あぶね、おお。いや、監督、見事な采配でしたよね。あかん、あかん、あかん、あかん。直後に決めることができたので、大丈夫や、それは大丈夫。入っていけるでしょうね、よし。さあ、パリ・サンジェルマン、先制、いいね。1対0です。よし、出せ。この1点は大きいで、マジでな。エリゼウ、細かくパスをつないで攻め込んでいきます。裏へ届くか。オーケー、ナイス、バカ横。うーん、どうなってる。あっしゃい。お、チャンス、チャンス、再びチャンス到来。あそこ、あー、ちょっと見た。あんな近距離のやつじゃないんやけどな。あー、ちょっとやばい、やばいな。サイドケアしよう、サイドケアしよう。ちょ、浮き選手かわれ。カーソルチェンジ、うまいこといかん。よーし、ドカンと一発。オッケー。あー、あら、パリサンチェンジ守り切ろうということではなく追加点を狙いに行ってますよね。せめてカスキューサッカーを展開しますからね。非常に見ていてワクワクさせますよね。よっしゃ、ああ、取れる。うーん、ダメ。うわ、危ねえ。一回サイドかっていうようなね、攻撃でしたけどもね。よっしゃ、いいぞ、いいシーン、いいシーン、切り込むわ、あえてな。オッケー、なんと、まあ、こうなることは分かってた。シュート弱かったからな。全て想定の範囲内。いや、怖い。1対1や。あぶね、あぶね、あぶね、ちょっと、ちょっと危ない、危なき。ここは一旦落ち着きたいところですよね。はい。こっちちょっと人数多いから交渉。おっと、待って待って、危な。フリーで受ける。ああ、いやー、ちょっとアセンシオ疲れてきたわ。やばい、そうはいくかってんだ。よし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 、マーシャルな、背がないね、身長がちょっと、あ、ちょっと
よっしゃ、戻った戻った、よしよしよ、もう一度奪ってカウンターを狙うしかないでしょうね。前線からプレッシャーかけたいところですよね。よっしゃ、いいね、マーシャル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 、なんというなんか二度手間感。ああああああ、でもまだまだある、まだある。おっしゃ、もうギリギリやけど勝ったわ、1対0。よし、いいぞ。パリサンジェルマン1点差、接戦を見事制しました。なんや、なんか全然な、なんか今作ほんまに残り時間がいまいち分かれへんねんな、確認をしてないだけなんかな。まあなんかなんせドリブルがちょっと今日は良かったかな。なんかパッとせんかったといえばパッとせんけど、まあようちょっと今日はボールをよく持てたかなという感じだよね。ドリブルでよく運んだんじゃないかなと、まあそういうふうには思いますけど、まあなんか結構うまいこと言っとったな意外と。まああの前に結構ボールを取りに行かんかったっていうのも守備ではあるしね。なんかディフェンスではほんまちょっとよう後ろにもう、まあなんていうやろう、まあ、スルーパスをすごいなんか警戒してたなって自分で言うのもないけどそんな感じでしたねほんまに。うん、まあね、あのうちの選手ねもう金と、銀ばっかりなんですよね。インシーニエと、まあ、あのボアテングぐらいか、黒玉言うたら。ちょっと他におったらごめんなさい、まあ、その2人ぐらいで、あとはねもうあの若手選手の、まあ、金銀で、まあ、ベテランのね、エリゼルとかもデロシとかもおるんですけれどもね、まあそんな感じで構成されてるからね、まあ2ヶ月3ヶ月ぐらいあるのかな、クラシコまでだいたい。まあそのガチャをね、まあコンプするまではね、まあなかなか黒こうへんのかなとはちょっと思ったりもするんですけれどもね。はい、まあ早いとこ黒欲しいですね黒も欲しいよな、やっぱりな、なんやかんやで黒も欲しいけど、まあそれまではねこの若手選手たち連れてね頑張ってやっていきたいと思います。はい、できたらでもね黒も行きたいよな。あ、ラキティッチ持ったわ黒この3選手ね、うん、実際でもそこまで活躍してるからやったらそこまで活躍してないっていうのは、ね、あるからなどちらかというとこの辺の金玉の選手たちかな、頑張ってんの。はい、ということで、まあ、見事下克上というかね、ジャイアントキリング達成というのかな。はい、今日はこの辺で終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。 you